たします。はい、あのご紹介いただきました田中でございます。私も菅山信用金庫って信用金庫に40年ほど勤務させていただけて、終わりの15年ぐらいはあの融資の企画、融資企画中と業務企画、まあ、営業推進の企画と、それから最後経営企画と15年ぐらい企画関係をやってきて、その中であの菅野でもホスピタリティを取り組んでおりました。で菅野信用金庫はあの、金融分野でホスピタリティの商標登録をしてあって、金融機関では菅野信用金庫以外あのホスピタリティという言葉を商品とかサービス名では使えない、あの取り組むのは自由なんですけど、あの使えないようなあの形になっています。山本先生とは10年ぐらいになりますね。もうね、あの10年ぐらい前から付き合いをさせていただいて、スイスの、ホテル大学ですとか、あのホスピタリティ関係でスイスの視察やなんかにご案内いただいておりまして、現職の頃からあのお世話になっておりました。私あの菅野に行ったって言っても2010年に役員を退任してからはあの、ホスピタリティ実践研究所ってあの本をちょっと書かせていただきましたらば、まあ、そこであの、金融関係がメインなんですけど、あの、まあ、講師だとかの紹介があるとなんか肩書き作れっていうんで、私はあの山本先生は理論ですけど、私はどっちかというと、じゃあ実務にどうやって落とし込むのかなっていうのが自分では得意なのかなと思っていて、あの、まあ、そういう肩書きで活動をさせていただいておりますけど、まあ、あんまりあの営業活動は一切やってなくて、あの、依頼されたものをこなすっていうことで、やってるんですけど、まあまあ、あの自分 あの活動としてはあの、満足をしております。で今日地域金融とホスピタリティとかって書いてあるんですけど、あの私もあの菅野のホスピタリティみたいなことをね、あの喋る機会も多かったんですけど、今ほとんどそんな話はしていなくて、金融機関ではあの地域金融とホスピタリティ的な話はしてるんですけど、菅野の取り組みとかっていうことじゃなくて、地域金融とホスピタリティ、今日はクラウドファンディングとダイバーシティって言って、ちょっとあのホスピタリティとかけ離れてるようなお話なんですけれども、クラウドファンディングって、まあ、新規の成長企業に資金提供者を、ね、インターネット経由で結びつけるっていうような仕組みで、この頃結構話題になってますから、皆さんも、クラウドファンディングっていうのはご存知かなとは思うんですけど、まあクラウドファンディングじゃない、クラウド、群衆と資金ファンドを組み合わせた造語だそうです。それからもう一つがダイバーシティっていう話なんですけど、これ多様性っていうことなんですけど、あの年齢、性別、学歴とか国籍、まあ、価値観の相違とか障害だとか、まあ、多様性を受け入れて広く人材を活用するっていうようなことで生産性を高めようっていうようなことで、ダイバーシティで、今回あのまあホスピタリティに若干関連しながらクラウドファンディングとダイバーシティテーマにお話をさせていただくんですけども、あのその前にどうしてこのテーマを選んだかっていう金融のお話をちょっとだけさせていただきます。これはですね、あの日本のあの中小企業庁が出している中小企業白書というものなんですけど、2017年、まあ、去年のやつで、これが一番最新のものだと思うんですけれども、あの上が企業所数、日本の企業所の数ですね。で1999年から、まあ、これ2014年までが書かれておりますけど、
まあ、1999年だと日本の企業が484万社あったっていうことです。それがこれもう99年ですからバブル崩壊後の数字なんですけど、バブル前はもっとあったんですけどね。それが、まあ、直近だと、もう382万社まで減ってるということで、484から382万なんで100万社、日本の事業所が100万社減ってるっていう数字が出ています。で、まあ、これは下のあれは小規模事業者の廃業、廃業の数が多いんで、企業の数が減っていってるっていうような現実があります。で、この事業所数なんですけど、これも、これは日銀の金融システムレポートっていうところから取ったものですけど、事業所数の減少は先ほどのグラフの通りなんですけど、まあ、どこで減ってるかっていう話なんですけど、東京、それから東京を除く都市圏と地方圏って分けると、まあ、地方がこれが2001年と2012年対比なんで、さっきのグラフと時系列がちょっと違いますけれど、まあ、近いところですけども、地方圏で 13% 減っていて、東京を除く都市圏で、まあ、7% 減っていて、東京圏は 3% ということで、まあ、東京が地域別に見ると一番減ってない。で、私も東京の金融機関にいたわけですけれど、東京は全国の中でも産業が集積していて、まあ、かなりこう金融機関にとっても恵まれた環境なんですけど、地方に行くほど疲弊しているっていうのは本当に現状としてそうで、地方で企業数がこうガタガタに減っているというような数字になっています。で、その次なんですけど、これはですね、まあ、今日本国中で、企業が100万社減っていて、地方の減少が一番激しいっていう話なんですけど、これは中小企業の経営者の年齢別分布です。で、左側がですね、中小企業の経営者の年齢別分布なんですけど、これが、1995年からそれから2000年、2005年、2010年、2015年っていうことで、下がこう年齢になっていて、どの経営者、どの層、年齢の経営者が多いかっていうことなんですけど、95年、2000年、2005年、2010年ってなっていて、この2015年になると、この20年間って経営者の年齢の山が47歳から66歳へ移動っていうことで、経営者で一番多い世代っていうのがこの66歳っていう、この20年間でだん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 山が動いてきてしまった。で、この山が動いたところのこの66歳の山っていうのは、これ2016年版なんで、多分2015年のデータだと思うんですけれども、今2018年で、これもう団塊の世代ですよね。団塊の世代が、団塊の世代が経営者の中で多かったのが、もう本当に団塊の世代が年を取るごとに経営者の年齢が年を取ってきて、今、ここへ来ていて、もう団塊の世代大体70歳に今突入してるっていうことなんで、高齢者の経営者の高齢化っていうことがすごく顕著に現れていて、私も団塊の世代ですけど、今まで、480から380に500万社減ってきたんだけれど、この団塊の世代が